はい、こんにちは、シャスカです。今回はセルフイメージを変える方法というテーマのお話を聞いていただきたいと思います。セルフイメージって言ったらこう自分の内側にあるイメージなので、何かその勉強をするとか、要するに自分自身の内側を変えようっていうふうにこう努力する方っていうのが多いと思うんですけど、結論から言うとそれではうまくいかないんですね。それってなんかこう自分の意志の力、意志力とか気合とか根性とか努力とか、なんかそういったのでこう変えようとすると思うんですけど、実はそれだとうまくいかないんですよ。なぜかっていうと、人の意志っていうのはそのものすごく弱いんですよ。だから自分が何かこうやろうと思って断念したと、うまくいかなかったって言った時に、あ、自分は意志が弱い、なんてダメなんだってこう落ち込む必要ないんですね。みんな弱いんですよ。それはどんなあの世界的な偉人であれ、 人から天才と呼ばれているとか、成功してるっていうふうに見られてる人だったとしても、意志は弱いんですね。だからわざわざ負ける勝負をして負けて落ち込むっていうパターンになるんですね。でセルフイメージを変えるって言った時に、自分自身をこう内側から変えていくっていうのはすごく難しいんですよ。実際はね、不可能とは言わないんですけど、もしそれができるんだったら、もうとっくの昔に自分自身が大成功してるはずなんですね。ってなった時に、じゃあもうできないんですか、セルフイメージってもう固定されたら変えることができないんですかって言ったら、実はそういうことはないんですね。変えることはできるんですよ。セルフイメージは内側にあるから、内側を変えようとするとうまくいかないんですね。そうじゃないんですよ。セルフイメージは内側にあるからこそ、セルフイメージを変えようとしちゃいけないんです。ちょっと大事なとこなので繰り返しますね。セルフイメージを変えたいんだったら、セルフイメージを変えようとしちゃダメなんですよ。もう一回言います。セルフイメージを変えようと思ったら、セルフイメージを変えようとしちゃダメなんですね。変えられるものを変えた方がいいんですよ。確実に変えることができるものを変えた方がいいんです。つまり内側を変えたいんだったら、外を変えるっていうのが一番確実かつ最速の方法です。それがセルフイメージを変える一番いい方法なんですね。で、私はこれいつ気づいたかっていうと、あのうつ病で3ヶ月ぐらいですね、寝たきりになったことがあったんですね。で寝たきりになったことがあって、で何とかしないといけないとね、あのもう起業してましたし、私は社長だったし、まあ、一番売り上げを立ててたのは自分だったんですよね。で自分が動かなくなると、極端に会社の売り上げっていうのは急激に小さくなるっていう、まあ、いわゆるこうトップセールス型の社長が一番売り上げを上げる営業マンタイプの会社だったので、自分が寝込むっていうのはもう会社にとってはほぼほぼ致命傷だったんですね。でもうつ病っていうのを初めて体験して、やっぱこう実際はそのうつになる前はうつ病の人っていうのはなんかちょっと弱い人なんだろうなっていうか、どっかちょっとこう見下してたというようなところが正直あったんですけど、いざ自分がなるとこんなにきつかったんだとね、あのいうのは本当分かったんですよね。ではうつになって一番良かったのは、その心の弱い人の気持ちにこう共感できるようになったっていうのがうつになった最大の財産だったと思うんですけど、うつになる前は自分は強いと、でうつになる人は弱いみたいな、ちょっとどっか正直見下してたところがあったんですけど、今本当にそれはないんですね。なぜなら自分がもうなったからってなった時に、なんとか自分の力で自力でそのうつから逃げ出そうと、抜け出そうっていうふうに思ったことがあったんですけど、もういよいよタイムリミットだと、でこっから自分が起き上がれないと、いよいよ本当に会社が終わってしまうと、ね、倒産してしまうと言った時にですね、諦めて自分自身で自力でなんとかしようっていうのを諦めて、心療内科を訪ねたんですね。で心療内科を訪ねたんですよ。で知った時にその心療内科の先生に言われたのは、焦らないでじっくり治していきましょうって言われたんですね。でその時に正直聞いたんですよ。焦らない、ゆっくりじっくりって一体どれぐらいですかって聞いたんですね。そしたら、まあ1年2年っていうふうに言われたんで、もうそれでちょっと私はですね、あの心療内科のプロの先生に反論したんですね。そんな時間ないんですと、ね、いやもうそんな1年も2年もかけてゆっくり良くなっていく時間なんてないんですと、もう先生直球で教えてくださいと、どうすれば一番早く良くなりますかって先生に、質問したんですね。そしたらその心療内科の先生が、運動ですよというふうに言われたわけです。運動すると一番早く良くなりますっていうふうに言われたんです。でそれが私にとってはすごく衝撃で、
心の病気ですから、うつっていうのは心の病、心の風邪とか心の病気って言われてるわけですから、心の問題ですよね。だからうつになったってことは何かこう心を何とかしようとしてたんですけど、だからこう本を読んだりいろいろ勉強したりっていうことでどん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 うちに引きこもっていってたはずなのに、心療内科の先生、要するに心のプロの先生が運動すれば一番早く良くなりますよって教えてくださったことで、あ、心を変えたいときは体の使い方を変えればいいんだっていうのがすごくこう分かったんですね。で、本当にそれからスポーツジムに行く頻度っていうのを急激に増やして、本当に週3回とか多いときは週5回行って、一番激しいこう格闘技系 の、 あの運動を積極的に選ん で、 で1週間で立ち直ったっていうの実体験としてやったんですね。心が元気がないときは体の使い方を元気にすればいいんだっていうので、うちが問題があるときは外を何とかすればいいんだっていうふうに気づいたんですね。でそっからっていうのはなんかこう人生の変え方とかセルフイメージの変え方っていうのを完全にこうマスターしたっていうようなところがありました。でそうしたときに一番強力にですね、あのセルフイメージを変える方法、もちろん今の話も関係しますけど、心のセルフイメージを変えたいときはセルフイメージを変えようとするんじゃなくて外を変えるってことなんですね。例えばジムに行って、スポーツジムに行ってない人がスポーツジムに入会する、そしたら自分の自宅とは違う場所になりますよね。でその環境そのものを変えちゃうってことなんですよ。で最も効果が高いのはこれは引っ越しです。セルフイメージを変える最大かつ最速の方法は引っ越しです。もうこれが一番、もうこれは絶対間違いないです。断言します。あの引っ越しをすれば絶対セルフイメージって変わるんですね。なので例えばずっと30歳40歳になってもずっと親と同居っていうんだったら、もう間違いなく一人暮らしを始めるとセルフイメージっていうのは変わります。例えばね。とか今ものすごくこう家賃をぐーっと圧縮して、あのもう本当にあの一番安い場所に住んでるっていうんだったら、少し高い場所に、家賃の高い場所に引っ越すということをするとか、そうもしくは今田舎、本当にその何々県なんとか町なんとか村みたいな感じで、本当にもう本当に誰がどう見ても田舎っていうところに住んでるんだったら、今よりも都会に引っ越すとか、そういうことをするとセルフイメージっていうのは変わるんですね。いずれにしてもですね、勉強とか自己啓発とか読書とかではセルフイメージって意外と変わんないんですよ。意外と変わらないんですね。そうじゃなくて環境そのものを変えた方が早くてなおかつ高い効果でセルフイメージを変えることができるんです。でこういうことを言うと今度はこういうことを言われるんですよね、その話は分かったんだけど、こういう理由で引っ越しはできませんと、ね、なぜならっていうことで、こうできない理由っていうのをすごくこう理路整然と説明する方がいるんですけど、もうその考え方を180度変えて、どうすれば引っ越しができるかっていうふうに脳の使い方を変えてほしいんですね。できない理由を100個言えるんだったら、できる理由も100個言えるんですよ。できない理由にこう検索をかけるんじゃなくて、どうやったらできるかなっていうふうに考えるんですね。そしたら絶対できるんですよ。絶対できるんです。もしできない理由を10個言えるんだったら、できる理由も10個言えるし、できない理由を100個言えるんだったら、できる理由も100個言えるんですね。じゃあどうすれば、あ、なるほどと、ね、引っ越しすればセルフイメージが変わると分かりましたと。じゃあどうすればあの引っ越しができるかなっていうふうに、それは考えてほしいんですね。でそして小さいことをやるんですよ。例えばじゃあどんな場所に住んでほしい、あ、住んでみたいかなってこうネットで検索をかけてみるとかね、一番近くの不動産屋さんにちょっとどっかあの引っ越しをかまだ決めてないんだけど引っ越しを考えてるから、どんな物件があるかちょっと教えてくださいって言って聞きに行くとか、そういったことをやって、まずあのどうすれば引っ越しできるかなって考えるんですね。なった時にじゃあ、いつまでに引っ越そうとね、1年後までに引っ越そうとか3年後までに引っ越そうとか、そうやってちゃんと引っ越しの日付を決めて、で引っ越すんだったらこういった場所に住みたいなって決めて、そしてじゃあここに引っ越すためにどれぐらいのお金がかかる、引っ越し費用、家賃とか敷金とか、そういったものでどれぐらいかかるっていうふうにちゃんと目標を明確化するんですね。
そしてちゃんと例えば1年後なら1年後、3年後なら3年後に本当にちゃんと引っ越すっていうことをするわけです。ある程度脳にストレスかけないと人生なんてやっぱ変わんないですよ。人生を変えたいんだったら少しは脳にストレスをかける、少しはこうプレッシャーかけて、ああもう1年後って決まってる、半年後って決まってる、 3ヶ月後って決まってるから、なんとかできない理由を10個並べるんじゃなくて、できる理由を10個並べる、できない理由を100個並べるんじゃなくて、できる理由を100個並べていくんです。そしたら絶対できるんですよ。絶対できるんです、必ずね。そして本当にセルフイメージを変える。じゃあセルフイメージを変えるってどれぐらい変わるんですかって言ったら、セルフイメージがあなたの人生なんです。セルフイメージがあなたの人生なんですね。だからセルフイメージが低い人は絶対低い結果しか得ないし、セルフイメージが高い人は必ず高い結果を得られるようになるんですよ。だからセルフイメージイコール人生なんです。セルフイメージイコール人生で、そのセルフイメージっていうのは意外と内側にアプローチすることには変わらないんですね。外を変える、どうやったら外を変えることができるか。ほんのほんの小さいところで言えば、最初に出したような例で、例えばスポーツジムに今まで行ってなかったんだけど、ジムに行く。そしたら今まで行ってなかった場所に行くわけだから、明らかに環境が変わりますよね。まあそういった小さいことでもいいし、もっと本当にこれは本格的に今年1年で絶対人生を変えるっていうんだったら、もう引っ越しをする。で、今年中に引っ越しをして、で、何年何月何日には絶対引っ越しをすると。で、そのためには、これだけの準備が必要で、これだけのお金が必要だから、じゃあどうすればその時間とお金を作ることができるかって言って、脳にストレスを与えて、プレッシャーを与えて、この脳を、優秀な脳を働かせていくんですね。そして実現させていくということがすごく大事になってきます。なのでセルフイメージを変える一番の方法は、外を変える、環境を変えるということです。ぜひ あなたがですね、できる、小さく見えるけれども確実な第一歩、その不動産屋さんに問い合わせてみるとか、ネットでどんな場所に住んでみたいかなとか、あそこの気になっているところは家賃いくらぐらいなのかなとかって見てみるとか、そういったことから始めて、いただいていいので、ぜひですね、もし本当に本気で人生を変えたいっていうんだったら、ぜひ、環境を変えるための、一歩の行動を、していただきたいなというふうに思います。はい、今回はセルフイメージを変える方法というテーマでお話を聞いていただきました。今回の動画をご視聴くださり感謝しています。ありがとうございます。白坂慎太郎でした。それではまた。隊長、YouTube 市場が現在ガラ空きです。黙れ、わしはサラリーマン先生で頑張るのだ。サービス残業、万歳。ですが隊長、今一つのビデオをアップしただけで、YouTube で67万円の収益を稼ぎ出しています。会長のボーナスを超えています。なわけあるか、このクズが。本当です、これを見てください。ほらー、67万円じゃなくて6700ドルだけどね。YouTube のメリット1、Google AdSense と提携しているので、ビデオをアップロードするだけで自動的にお金を稼げる。海外では YouTube を使って2億円、5億円、7億円、12億円といった広告収入を稼ぐ YouTuber という職業が流行りだしている。2012年夏、ある一つの動画が YouTube にアップされた。2時間で肉体関係を了承させる方法。このハレンチな動画を作って放置をしていたところ、とんでもない事態が。中学生の俺に勧めるなよ。僕なんか小学生なのに、あなたへのおすすめって出てきたぞ。なんと広くあまねくユーザーにルフ。そしてその結果、全期間の再生回数278万1252回、お金も入りました。6720ドルの収益、約67万円です。実際はこのアクセスを利用して後ろから1000万円以上稼いでいます。 YouTube のメリット2、集めたアクセスから自由に他のサイトに飛ばすことができるので、工夫をするとさらに1000万円以上稼ぐことができる。このアクセスを獲得するのに必要だったコストは0円です。ただビデオをアップロードしただけで手に入れることができました。そして万単位のアクセスを手に入れたら、そのアクセスから月額36万円の不労所得収入を獲得する方法があります。
この54ページにわたる YouTube でお金を稼ぐレポートの詳細を知りたい方は説明文のリンクをクリックしてダウンロードをしてください。今 YouTube で稼ぐのは簡単です。なぜなら YouTube を見たと聞いたときに10人に7人が YouTube を見たと答えます。ですが YouTube に動画をアップロードしたということを聞くと100人に1人しか動画をアップロードする人がいない状態だからです。隊長、 YouTube 市場が現在ガラ空きです。そして YouTube で稼ぐ方法はこちらから無料で配られているとの報告をいただいています。月額36万円レポート、ある方式に従って YouTube に動画を投稿してください。顔出しなし、ビデオ機材不要、編集スキルなしで1日数万のトラフィックを集め、最終的には月額36万円の不労所得収入を手に入れさせてみせます。そして私が YouTube アクセスから1000万以上のお金を稼いだ戦略を記したレポートをプレゼントします。今すぐにレポートをダッシュじゃー。